さあ、今回もこの人が主役です。北イタリア、ガリア・キサルピラですね。だいたいこの辺りがインスブリア。無念。長かったね、ここまでね。もう11回目だよ、第二次ポエニ戦争。始まったこのザマの戦いは、こんな感じになりました。ごきげんよう、世界史の時間です。第二次ポエニ戦争ももう11回目ですが、ついに終結を迎えることになります。はい、というわけで前回のおさらいですが、カルタゴはついにヒスパニアを奪われてしまうことになるわけですね。これが最後の戦いになろうとも。どうやらここまでのようです。てなわけで大スキピオ大活躍です。こうしてヒスパニアはローマの手に落ちたわけですね。さてヒスパニアを取られたことによってカルタゴとしてはもう大手かかっちゃったような感じなんだけれども、こうなってくるといよいよカルタゴ逆侵攻ですか。ハンニバルがローマに攻め込んでいったように、今度は大スキピオがカルタゴへと攻め込んでくる。これがもういよいよ現実味を増してくるわけですね。さあ、今回もこの人が主役です。スキピオ・アフリカヌス、通称大スキピオです。さて、覚えているでしょうか。マゴ、ハンニバルの弟にあたる人です。で、この人にカルタゴ政府は命令を下します。つまりガリア・キサルピナ、イタリア北部へと侵攻してローマの軍団を北部へと引きつけておこうと、時間稼ぎっていうのかな。カルタゴ政府がこの逆侵攻に対応できるぐらいの準備ができるまで、マゴが北の方にローマの兵隊を引っ張っていてほしいと、そういうような命令を下すわけです。で、これどうやってやったのかわかんないんだけれども、実際マゴはリグリア強襲に成功しています。ゲノワって現在のジェノバにあたるところだけれども、この町を占領してるんですね。陥落させています。全205年のことでした。制海権なんかローマに逃げられてるはずなんだけれども、どうやら船で軍艦で攻め込んでいったようだよ。はい、というわけで北イタリアガリア・キサルピラですね。現場をそちらに移してみますが、今ちょろちょろ流れているのがポー川です。そしてキラキラっていうのがローマとゲノアね、ジェノバですな。この2つの町というよりはゲノアが今回の舞台になるわけなんだけれども、やばいなこりゃ。なんて感じでね、実際マゴがゲノアに上陸する、ここを占領することによってローマの軍団を北へと引き寄せていた。2カ所に今ローマが陣取っているけれども、こうしてマゴがこれ以上ローマ側に来れないようにと見張っていなければならない状態。ここまではまんまとマゴの作戦っていうのかな、カルタゴの作戦は成功しています。こうしてね、マゴは上陸作戦は成功したんだけれども、いかんせん兵隊の数が少ないので、またリグリア人とかね、ガリア人とかどんどん仲間に引き込まなければいけません。実際にローマに対して恨みを、反感を買っている人々たくさんいるので、そういう人々がマゴのもとにどんどん集結していきます。プラスエトルリア人ですね。彼らの中にもローマのことを未だよく思ってない、好ましく思ってない人たちもいるので、そういう人々たちの反ローマ感情、これを焚きつけることにも成功しました。というわけで、なんとかローマを、ローマ軍だな、これを北イタリアに釘付けにすることに成功しています。だけどね、結局全203年インスブリアの戦いってちょうどポー川の中流域にあたるところかな。現在のミラノメディオラヌムに近いところなんだけれども、ここでカルタゴ軍とローマ軍激突することになります。なんとカルタゴ軍負けてしまいました。といっても数千、2500ぐらいの損害だったようだね。ローマ側も相当な損害を受けていた、同じくらいの損害を受けたらしいんだけれども、問題は孫自身が太ももに槍が突き刺さったんだって、重傷を負いまして、
もうこれ以上戦えないということで結局撤退することになりました。とはいえ全197年というから第二次ポエニ戦争が終わって5年後までカルタゴ軍の残党リグリアに残りまして、ここで頑強に戦い続けます。だからガリア・キサルピナを取り返す、ローマがガリア・キサルピナを取り返すのはポエニ戦争終わった5年後のことになるんですね。はい、というわけで大体この辺りがインスブリア。無念。ホーヘーゲン遠征大失敗に終わってしまいました。さて、まだ孫が頑張っている時ですね、北イタリアで頑張っている間の話なんだけれども、大スキピオは一旦ローマに帰ってきまして、元老院にカルタゴ逆侵攻を進言します。今、ハンニバルがまだ南イタリアにいて、そっちに釘付けになっているっていうのかな、動けなくなっているんだけれども、そんなの放っといていいから、大スキピオはもう直接カルタゴを攻め込もうと、そういうふうに進言するんだね。だけれども、覚えていますか？ファビウス・マクシムス。この人ですよ。この白い馬に乗った人ね。この人はハンニバル排除優先派なんですね。もうずーっとハンニバルと対峙してきた、もう何年も戦ってきた人ですね。ローマの盾と言われた人だけれども、この人はもう頑強にとにかくハンニバルを追い出してからだと。カルタゴを攻めるのはそれからでも遅くないだろうっていうんで、もう頑強に反対しました。なので大スキピオはカルタゴ侵攻への兵隊を集められなかったんですね。とはいえ、大スキピオとしても、やっぱりカルタゴ逆侵攻でしょうっていうのがあったので、元老院の言うこと聞かないで、単独でシチリア島に渡りまして、そこで兵隊を集めるんですね。こうしてカルタゴ行きの準備が着々と整っていきます。結局ね、前204年に大スキピオのアフリカ上陸作戦は成功しちゃうのね。これ、イースブリアの戦いの1年前ですよ。孫が北イタリアで戦ったやつ、負けちゃったけどね。だからもうすでに1年前に孫の引き付け作戦、北部引き付け作戦は無駄に終わっていたんですね。それでも孫は一生懸命頑張ったんだけどな。負けちゃったけれども。で、結局アフリカに上陸されてしまったので、カルタゴ政府必死になってこれを防御するわけなんだけれども、ウティカの戦い、そしてバグラデス川の戦い、どちらもカルタゴ軍大損害を被って負けてしまいました。慌てたカルタゴ政府は急遽ハンニバルと孫を本国に召喚することになります。でもね、これ一説によるとなんだけれども、孫は船でカルタゴへと戻ってくる途中に太ももの傷が悪化してお亡くなりになったと、そういう風に言われています。どちらにしろこれからカルタゴ本国での戦いがあるんだけれども、孫は全然出てこないのね。はい、というわけで決戦の地ザマへと向かいましょう。長かったね、ここまでね。もう11回目だよ、第二次ポエニ戦争。はい、ここカルタゴで対岸にローマが見えております。孫は北イタリアで頑張っています。ハンニバルはイタリア南部に釘付けになって動けません。その間に大スキピオがシチリア島で兵を集めました。その上で行くぞ、手加減はしない。こんな感じでね、もうウティカの戦いとバグラデス川の戦いは両方ともカルタゴ負けだし、すごい近いところなのでいっぺんにやっちゃいました。大スキピオ勝利です。バカな。ここで終わりなのか。はい、というわけでカルタゴに戻ってくる途中の船の中で孫は死んでしまったそうです。一方、お兄ちゃんのハンニバルは無事上陸作戦成功しています。さあ、ついに決戦が始まります。結論から言うと、ザマの戦いでハンニバルは敗北しました。完敗でした。そして結局この戦い、カルタゴは諦めます。翌前201年、講和条約が結ばれ、ついに第二次ポエニ戦争は終結することになります。今パカラッパカラってやってきたこのマシニッサっていう人いますね。この人騎馬部隊
を率いてやってきたんだけど、彼が新しくヌミディアの王様になった人です。マシニッサと言います。彼はヒスパニア攻略の時、カルタゴ軍に一緒にいて、従軍してっていうのかな。そして大スキピオと戦った人なんだけれども、結局イリッパで負けた後、ローマ側に寝返るわけですね。そしてローマの力によってヌミディアの王様になることができました。だから今そのお礼ってわけではないんだけれども、一緒にハンニバルと戦うことになったわけだね。ハンニバルとしては虎の子のヌミディア騎兵部隊をローマに取られちゃったわけです。その結果、始まったこのザマの戦いはハンニバルの完敗に終わったわけなんですね。今ゾウさんが非常に目立っております。こんなでかくないからね。これ何人乗ってるこれ。魚車が1人に1、2、3、4、5人ぐらいいるかな。いや無理だから、こんなにいっぱい乗せられないですよ。さすがのゾウさんも。それに今なんか混戦状態っていうのかな。こんなバラバラに今ゾウさんこっちの方にもいるけれども、本当はね、戦いの時には80頭の戦象が横一列になって、まずローマの軍団に突入していくわけですね。突進していくわけですね。だけれども大スキピオももう対ゾウ戦略は考えてありました。ゾウさんは突進力すごいですよ。もう重戦車って感じでドドドドーっと来るわけですね。それが80頭横一列に来るわけなんだけれども、それを見越した大スキピオはゾウさんが通る通り道を作ってあげました。ゾウは突進力はあるけれども小回りが効きません。一度走り出しちゃうともう止まるのが無理だとね。自分の重さがすごくあるっていうね、体重があるっていうのもあるし、実際に鎧を着ているとか人間乗せてるっていうのもあるので、一度走り出すと止まらないそうで、だから通り道を作ってあげると何もできずに通り過ぎていってしまうわけです。そうしたらあとはお尻に向けて槍投げるなり弓矢撃つなりして全滅させることができました。結局80頭の象部隊はほぼ何もできずに壊滅するんですね。あとは圧倒的に2倍以上の数の騎兵部隊によってハンニバル側の騎兵が全滅します。あとはもう関連の戦いの再現。逆にハンニバル側が包囲殲滅されることになります。方法の体でハンニバルはこの戦場から逃げ出すことになるんですね。まさにハンニバルの完敗でした。どうやらここまでのようだ。第二次ポエニ戦争はこうして終結を迎えます。はい、というわけで講和条約の内容ですが、これね、冷静に見てみると結構軽い気がするんだよね。というのも、ハンニバルがイタリア半島で暴れていたのって18年もあったわけで、その間にローマ人のトラウマっていうんですか、ハンニバルに対するトラウマってすごいものになったわけですよ。実際にイタリアでは今でも子供しつけるときには、あんたそんなことやってるとハンニバルに連れてかれちゃうよなんていう風に怒るわけですね。それぐらいのトラウマなわけですよ。言ってみれば秋田県の生ハゲですか。ハンニバル生ハゲ扱いなんですね。そういった意味では非常に軽いお仕置きっていうのかな、講和条約の内容になっているような気がします。というわけでまず1個目から言っていきましょう。ローマはカルタゴの独立を承認し同盟を結ぶ。これ対等な感じで書いてあるけれども全然違うからね。ローマの方が全然格上で、カルタゴはしもべみたいなものです。形だけ一応同盟関係っていうことになっているわけですね。2つ目、カルタゴはアフリカ以外の海外領土を全て放棄する。といっても、もうすでにサルデーニャ、コルシカ、そしてシチリア島は奪われちゃっているので、ヒスパニアだね。第一次ポエニ戦争の後に手に入れたヒスパニアをローマに譲ると、放棄するということを、ここで約束したわけですな。3つ目、カルタゴはヌミディアの独立を承認する。今までずっとヌミディアってカルタゴの属国みたいな形になってて、従っていかなければいけなかったわけですよ。なのでずっとカルタゴがローマと戦う時もヌミディア騎兵が提供されて一緒になって戦っていたんだけれども、このヌミディアが独立するということになりました。これからはローマと結託し、逆にカルタゴを圧迫していきます。略奪なんかもされます。これに対してカルタゴはなんて話はいつかまたやろうと思います。カルタゴの運命やいかにって話ですね。4つ目、
カルタゴはローマの許可なく一切の戦争をしない。これさ、思うんだけれども、第二次世界大戦後と日本とカルタゴってなんか重なるんだよね。ローマがアメリカ、乾杯したわけですよ、日本は。でそれによって、憲法第9条を、持たされることになるわけなんだけれども、一切の戦争をしないわけでしょ。許可なくっていうふうには、ここには書いてあるけどね。ローマの許可なくって書いてあるけれども、基本的に一切の戦争ができなくなりました。これもね、日本と同じかなと。今、自衛隊は海外派兵なんていうことができるわけなんだけれども、これもとりあえずアメリカの許可を得てっていうことだもんね。5つ目、カルタゴは10隻を除いて全ての軍船と戦争をローマに引き渡す。これもまるで戦後の日本のような感じ、武装解除っていう意味でね。あんまり深く突っ込むと、この辺賛否両論のある話だから、今私の口からは言及するのはやめておくけどね。とにかくなんかイメージとして戦後の日本とカルタゴってとても似ているなという気がします。はい、最後、賠償金の話。カルタゴは1万タラントの賠償金を50年賦で払うと。今この撮影をしているのが2021年の5月11日だったっけ、今日で。さっき調べたんだけれども、銀の地金が 1kg 約10万円だったのね。だから1タラントは約260万円ってことかな。1万タラントにするとおよそ260億円だよ。260億円って安くない？これが2兆6000億円とか言うと、おーとかって感じになるけど、いや、26兆円かな、賠償金とかっていうと。もっとかもしれないけど、でも260億円でいいんだ。なんて考えると、かなり安い気がします。その辺は私の主観ではありますが。他にもね、細かいのいくつかあるらしいんだけれども、大きいところはこの6つかな。というわけで、以上、講和条約の内容でした。最後にね、どんな感じで領土が変わったか、この地中海周辺ですか。今、ピンク色のところがローマの領域。これ、ポエニ戦争始まる前、第二次ポエニ戦争が始まる前の領域っていうことね。ここローマで、アンティゴノス朝マケドニア、一応ピリポス5世がローマと戦ったので、一応ここに挙げておきます。シラクサ、アルキメデス頑張ったよね。マッサリアは、一応通り道だったけどね、ちょこちょこっと出てきました。そしてカルト・アダシュト、ヒスパニアですね。バルカゲが一生懸命領土広げてこんなにでかくなった。これが講和条約結んだ第二次ポエニ戦争の後どうなったのか。ほい。こんな感じになりました。ヒスパニアはもう完全にローマの領域。あとここですね。さっきのちょっと巻き戻してみてほしいんだけれども、ガリア・キサルピナは未だにローマに戻ってません。この後講和条約結んだ5年後までリグリア、この辺りを拠点にしてカルタゴの残党が戦っています。それに呼応してガリア・キサルピナのガリア人たちも戦っているので、あと5年はここ取り戻せません。一方でここ斜線になってるとこ分かる？ストライプになってるところ、この部分がベネティっていうところなのね。現在のベネチアですよ。ここにはベネティ族っていうのが住んでいたんだけれども、ガリア人とは仲が悪かったようでずっと敵対していたようです。で、実際ローマとは仲が良かったので、例えばカンネーの戦いの時、ローマ軍に混じってベネティ族もいたみたいだね。つまりローマと一緒に戦って全滅しちゃったっていうことですよ。それくらい仲が良かったというか、ローマの世話になっていたということです。なので、もうすでにここは半分ローマの属州みたいな感じ。実際完全にここがローマに飲み込まれるのは前186年ぐらいの頃だそうなので、まだ完全には属州にはなっていないというふうに考えた方がいいんだけれども、でもすでに半分ローマの領土だと思っていいですね。プラスこの今紫で示したところ、ここがヌミリアです。これがカルタゴから完全独立を果たしました。結構広いよね、ここね。で、逆にローマと結託してカルタゴに嫌がらせをこれからしていくわけですな。はい。ついに第二次ポエニ戦争終結しました。長かったなぁ。11回もかかっちゃったよ。いかがでしたか？今回の番組、面白かった、ためになったと思ってくださった方は、チャンネル登録忘れずによろしくお願いいたします。作っている本人、とても喜びます。
というわけで、第二次ポエニ戦争が終わった。この後、じゃあカルタゴはどうなっていくの？そして今ここにアンティゴノス朝マケドニアってあるけれども、今度ギリシアの方がローマから目つけられるわけですね。どうなっていくのでしょうか。そんな話をやっていきたいと思います。乞うご期待。ごきげんよう。さようなら。